はい、レオンチャンネルです。最近一気になりきりワールドの展示物が入れ替わりましたので写真撮ってきましたから確認しましょう。まずガブリボルバーに関しては完全に製品版が置いてあって、今日かな発送通知とか来てたので間もなく到着しますが、とりあえず成型色の質感とか塗装の部分とか超良かったね。なのでもしかしたら近日なりきりワールドで販売もあるかもしれませんね。はい、こんな感じでイエローのさ成型色部分綺麗すぎるでしょ。でもこうやって見ると恐竜部分とかよりプリントが綺麗になってるのかな。ガブリカリバーも分割線が入ってない、まあね前はこの辺に分割線が入ってて出力品感すごかったけど、もう完全に製品版だったね。ていうか同時発送だもんね。なのでこれも到着しましたらすぐレビューしたいと思います。でキングオージャー vs 恐竜ジャーコーナーがあるということはガブティボルバーとキングガブリカリバーね、もうこれもほぼほぼ製品版に見えましたけどね。パーツすごい綺麗で、もう一応出力品なのかな。まあベースがメモリアル版のガブリボルバーになりますので商品としては間違いない感じですよね。デラックスではできなかった合体遊びができるのと、ガブリカリバーメモリアルエディションをベースにしてますので、まあ、ほぼほぼ製品版なんじゃないかな。そしてカリスラウザーのコーナーも入れ替わってましたね。ジョーカー状態に、これ別売りアイテムなんだけどジョーカーラウザー状態に乾燥できますよと。なのでここグリーンで、でここグリーンで、ただこれも出力品なんで今後ここがクリアパーツになっていきますね。こっちはツヤ消しのホワイトのままだと思います。本編がそうなんで、これは商品化決定でまだ予約開始してないのに早めの展示でしたね。最近はさ海外のお客さんも多いのか、以前よりすぐお持ち帰りできますのコーナーがすごく少ない。入荷してはすぐなくなるって感じなんだろうな。これがなかなか到着しない新1号の変身ベルトでいつになるんだろう。そしてゴーフォンのメモリアルエディションね、これもテレビ本編に合わせてメモリアル化しましたが、やっぱね違った。デラックスを持ってるからこそ CSM 的なオーラを感じた。高級感あったわ。実際この辺のボタンの感触とかもどうなんですかね、変わってるんですかね。横から見たりしても基本的な作りは変わってないっていうか、もう出力品っていうよりはデラックスをベースに質感持ってあるみたいな、そんなサンプルっぽく見えましたね。でもやっぱさきちっと高級感あってこれは早く遊びたい。でドローンチェンジャーは30周年アニバーサリーバージョンで僕は以前のやつ買いましたけど、今回また新たなものが出て、なんだかんだ数年おきぐらいにアップデート版出ますよね。あとは究極大聖剣無名剣虚無、これ僕持ってるからさ中国版違った、日本版の方が良かった。明らかにメタリックがね塗装すげえ綺麗だ。刀身も黒ツヤが見直されてんのかな。一応予約時にはエンブレムとグリップは中国版の成型色と違ってメタリック塗装が追加されてるよってことだったけど、ここもともと黒ツヤの成型色なんだけど、それがなんかより綺麗に見えたな。刀身部分エンブレムとねここのグリップのオレンジの質感はマジで良かった。もう別物だった。僕の持ってる中国版のやつはそのまんまデラックスの質感を巨大化しましたみたいな、そんな雰囲気がありましたけど、こっちはちゃんとね究極大聖剣って質感でしたね。塗装なのかな、やっぱブラック。言及されてない刀身部分もアップデートされてる気がする。まあそもそもサウンドがねバハトプラスデザストとタッセルまで入ってますから、神材のトリオまではね入んなかったんだけどね、まあ十分でしょう。あとは王者狩り場ゼロ、これも展示来ました。急にさ予約開始になってマジでこんな重要なアイテムがしれっとプレ版で、特にイベント発表とかじゃなかったよね、予約開始になってええんかぐらい突然でしたが、これもメモリアル版の王者カリバーがあってのアイテムになりますので、予約開始したばっかりとはいえもうほぼほぼ製品版なんじゃないかなっていう、とにかく金の塗装が綺麗だったのと、こっからこれねちゃんとここが透けて発光しますからね。まあでもこの辺の分割線の入り方とかも多分製品版でどんどん綺麗になっていくんだと思います。はい、近づいてみてもさ、そうだよね、やっぱ出力品の質感じゃないもんね。もうほぼ製品版に近いイメージのサンプルなんじゃないかな。かっこええわ。もう予約はしました。とりあえず新展示はこんなところだったかな。それと向かいのプレ版ショールームは日輪刀の義勇さんの新アイテムね。てか富岡義勇の日輪刀なんてもう数年前から魂ストアで展示されてたんだけど、
やっとこさの商品化ですよね。上の方が無一郎の方で、無一郎の方はもうすでに発売済みで、下の青い刀身の義勇さんバージョンがついにプレ版で登場と。多分昔から展示されてた 2,3 年前から2年ぐらい前か展示されてたものと基本的に変わってないと思います。でアップデートされてんのかな。 18,700円、プロプリカですね。これはね、魂ストアが秋葉原駅に移転する前、末広町の方にあった時に置いてあったんですよね。あとはスーパーミニプラのグランドライナー、ああでかいね、さすがにミニプラになっても。それとビクトリーロボとライナーボーイ、これ再販するんすね。9月発送分再販とか書いてありました。ビクトリーロボは買ったんだよな。ライナーボーイも今買えるみたいです。そしてグランドライナーはデラックスでも超でかいんだけど、スケール合わせてあるのかな。ミニプラでもかなり巨大サイズ。あとはバイオドラゴンもこれも再販って書いてあって、それに関連してバルジオンとバイオロボね、この辺も再販、来年の3月分が今買えるようです。なのですでにアップされてる動画とかを見てやっぱ欲しいなって思った方は今がチャンスと。こっちがシン・ゴジのモノクロ版をソフビ化したやつだよね。なので各携帯の発売済みのソフビを白とか黒とかそういう色になってる。で LBX コーナーがなぜかあり、多分一部再販したからですよね。懐かしい劉備とかプラモ版ですね。ちゃんとミネルヴァアリアンでオーディンとか、あとクリオコロのこれとかで、この2つが再販されて、ペルセウスとエルシオンだけ再販されたんだけど、それ以降続いてきてないかな。あとはガンダムブレイカー4のについてくるガンプラ、これストライクベースだけどとんでもない極彩色な感じになってるけど、これすごいね、こういうのがついてくるようです。そしていきなり場所が変わって秋葉原ですが、これこの間のさスマイルフェス、あそこの帰りに寄った時に撮ったやつで、超合金とライオン3展示してあって、これ予約したんだよね。一般発売っていう恐ろしい。ガンダムビルドファイターズトライで、別にあの主役チームが使ったとかそういうのじゃなくって、一応ライバルキャラのミナトが作ったというか登場したというか、そういうガンダムがあって、空トライオン、海トライオン、陸トライオンが合体してダブルゼータ型になるんだけど、どう見てもヒーローロボなんですが、デッキとしたガンダムと。これガンプラも出ましたからね、超合金で、まさかの商品化で。これはね予約したから楽しみ、でかかったしね。ただダブルゼータにはなりませんと強調はされてますね。あとは最近プレ版で瞬殺したプラウドディフェンダーがついてる錦のストフリね、てかマイティストライクフリーダムか、インジャーの錦も展示されてて、これはもう二次販売も瞬殺で誰が買えたんだみたいなレベルでしたが、さすがにねパッキパキの彫刻のような造形になっててすごかった。これ3万円しますからね、2万プラス1万で。買おうかなどうかなとか迷ってる暇なく秒で予約終わったんで、まあメタルビルドインパルス待ちなんでお金はそっちで使う。で前回さ、なぜか展示されてなかった超合金ルービックキューブがやっと出会えましたので、じっくり見れた。もう見ての通り超簡単変形みたいな、どういう風に変形するかが大体わかるんだけど、これ面白そうだよなと。重そうだし、レトロ的なねフェイスがあって、でおでこにルービックキューブの公式マークだよねがありつつ、腕が横に展開からの下にずれる、で拳を内側から出す、胸の周りに隙間があって、で足は下に引っ張ってつま先展開みたいな、これ面白いわ。9900円で Amazon で今8000円ぐらいで予約できたんじゃなかったかな。意外とね1万切るぐらいの価格で買えるんでいいと思います。でこれがネットフリー映画のウルトラマンの方で、子連れウルトラマンですね。まだ見てないんだけど近日6月中には見たいなと思っております。アーツ化するんだけどめちゃめちゃ細くって、ちょっとさ LSS 監修のむっちりボディのアーツウルトラマンに慣れてる僕らからすると若干物足りないボリュームだったかな。
った感じではサンシャインシティも秋葉原も、まあ、場所全然違うけど、いろいろバンダイ関連のアイテムが展示されておりますので、皆さんも見に行ってもらえればなと思います。以上レオンチャンネルでした。あ、今池袋だとあれだ、そうラブライブのね無料展示もあるから、それもねせっかくだから見た方がいいよ。よかったから。あ、リエラね、リエラのなんかイベント展示無料のものがありますので、リンク貼っとくわ。以上レオンチャンネルでした。